誰が寝てていいなんて言ったよ。今は39度近い熱があるのよ。そんなの俺に関係ないだろ。自分の体調くらい管理しろよ。高熱で寝ている私をバカにしたように話しかけてくる。私が無視しようとすると。無視するなんていい度胸じゃないか。ちょっとやめて。無理やりベッドから私を引きずり出そうと手を掴んでくる。必死に振り払うと夫は後ろによろけた。それで夫のスイッチが入ってしまった。夫に向かって歯向かうな。その時だった。手に持っていたビールの空き瓶を思い切りこちらに向かって投げつけてきたのだ。とっさに顔をかばう。私は一瞬死を覚悟した。だが幸いにもコントロールが悪かったようで、瓶は窓に当たり粉々に砕け散っている。避けるなよ。何するのよ。もし当たってたら。お前が俺の言うことを聞かないからだろ。家事もしないでサボっていいなんて言ってないぞ。すると夫の後ろから声が聞こえてきた。それは聞き捨てならないな。夫はすぐ後ろを振り向く。どうしてここに。目の前の人物に対して動揺を隠しきれていない。まさかこんなことまでしてるなんてな。これには訳があって。見苦しいぞ。そう一喝された夫はおとなしくなり、あまりの恐怖にガタガタと震え始めた。これから待ち受けている運命を本能的に理解していたのかもしれない。だけどこれだけでは済まさない。今まで受けてきた分の仕打ちをここで晴らさせてもらうのだ。私は昭恵、54歳だ。同い年の夫の和也と一軒家で二人で暮らしている。和也とはお見合い結婚だった。その時は知らなかったが、どうやら私の父と夫の父は知り合いだったようだ。それを知ったのは何十年も先のこと。はじめまして、山本和也です。あ、よろしくお願いします。正直お見合いには消極的だった。一人で生きていく方が気楽でいいと思っていたからだ。だからなるべくに素っ気ない態度をとっていた。しかし夫はぐいぐいこちらに踏み込んできた。趣味は何ですか？趣味ですか？普段は家にいることが多いので、本を読んだり、手芸をしたり。昭恵さんにぴったりな趣味ですね。そうですか？いつの間にか、夫のペースに巻き込まれていた。気づけば、私は和也と交際することに。面倒だと思っていたが、実際に付き合ってみると、適度な距離を保ってくれていて居心地も悪くなかった。そろそろだと思うんだけど。そろそろ？ああ、結婚しないか。え？うん。25歳の時に出会い、お互い30歳を迎えた時だった。夫の勢いに押される形で結婚したが、自分が思っているよりも結婚生活は順調そのものだったと思う。32歳の時に娘も生まれ、これから先もこんな生活が続くのだと思っていた。病院に行ってくるわ。調子でも悪いのか？少しね。でも大丈夫だと思う。50歳を超えたあたりから体調が優れないことが増えたのだ。原因もわからなかったため、私は一度病院へ。そこで思わぬ診断結果を聞くことになる。本当なんですか？はい、年齢のせいもあると思いますが、女性ホルモンの変化でしょう。治るんですか？1年ほどで、症状が治まる方もいれば、長い方だと3年近く続く場合もあります。そうですか。
生活習慣の改善などから始めて、できるだけ症状を抑えていきましょう。更年期障害については友人たちからも聞くことがあったが、ついに自分もなってしまったかと気落ちしてしまった。家に帰ると夫が私の帰りを待っていた。で、どうだったんだ？更年期障害だって。更年期障害？あ、じゃあ大丈夫か？は？私は思わず声を出してしまった。少し休めば大丈夫だろ。大丈夫かもしれないけど、そして私はこの夫の軽薄さに苦しめられることになる。夫の言う通り、私はしばらく仕事を休ませてもらうことに。私自身、これで症状が緩和されれば言うことはなかった。だが、そううまくはいかなかったのだ。おい、大丈夫か？ちょっと、頭が痛くて。悪いんだけど、今日のご飯は自分で何とかして。え、なんでだよ。なんでだよって、私はろくに動けないし。俺に料理なんてできないのは知ってるだろ。だったら出前を取るとか。いいから用意してくれ。結局私は夫のために夕飯を準備することに。その間、夫はテレビを見ながら晩酌しているのだ。必死に頭痛と戦いながら用意を終わらせた。結婚した当初はお互い助け合いながら生活していたはずだったのに。それからも夫の私に対する態度が変わることはなかった。ちょっと相談があるんだけど。相談？面倒なことじゃないだろうな。面倒なことって？で、なんだよ。しばらく休職しようと思って。休職？気合が足りないんじゃないのか？そんなわけないでしょ。本当に辛いのよ。すると夫は少し考えた後にしぶしぶ同意してくれたのだ。まあその分家のことはやってもらうからな。できるだけ努力はするわ。努力じゃなくてやるんだよ。語気を強めてイライラしているようにも見える夫の方がよっぽど更年期障害じゃないかと思えるほどだった。どうしてここまで理解してもらえないのかと考えることもあったが、余計に疲れるだけだと思い諦める。そして休職してから半年ほどが経過した時だった。アキエ、大丈夫？うん、なんとか。全然そうには見えないけど。友人と買い物に出かけていた時に急にめまいに襲われ、その場に座り込んでしまったのだ。結局症状が治まることはなく、心配した友人が救急車を呼んでくれた。病院に着いてからは点滴などの処置をして、なんとか症状が落ち着いた。今から旦那さんも来てくれるって。だから安心して。そうなんだ、ありがとう。友人の言葉とは裏腹に不安しかなかった。散々言われてきて、病院にまで運び込まれた時点で、ろくなことは言われないんだろうと感じていたのだ。それから約1時間後に、夫はやってきた。おい、大丈夫なのか？本当に心配したぞ。ええ。焦った様子で言葉をかけてきた夫に驚き、しっかりと返事をすることができなかった。また怒られると思っていたのに、いい意味で裏切られたのだ。無事でよかった。心配かけてごめんなさい。いいって。とりあえず今日はゆっくり休んでくれ。久しぶりに優しい言葉をかけてもらい、私はその嬉しさに浸っていた。こんなのはいつぶりだろうかと。それで今日家に帰れるのか？しばらく休んだら帰るわ。そうか。じゃあ俺はうちで待ってるが大丈夫か？一人で帰れるから。その日の夕方に私はうちに帰ることになった。
家に帰るまでの道中、私はこんなにも夫に会いたいと思ったことはない。どんな顔で待っているのか、早く確かめたかった。ただいま。しかし、夫の顔を見て、さっきまで感じていた感情は、すべて、吹き飛んでしまう。遅いぞ！どこで油売ってたんだ？そのまま、まっすぐ帰ってきたわよ。どうだか。ま、それはいい。もう飯の時間だぞ。私は、あっけに取られてしまう。心配なんて、全くしていない。え？え、じゃないだろ。早く用意してもらわないと、こっちは困るんだよ。夫の言うままに私は、食事の準備に取り掛かる。もう、返す気力もなく、早く、この時間を終わらせたい気持ちだけで動いていた。じゃあ、私は、先に休ませてもらうからね。おいおい、まだやることはあるだろ。今日はもう無理よ。それにまた倒れて病院に運ばれたら、あなたも嫌でしょ。まあ、確かにそうだな。でも、今日だけだぞ。夫に返事をせず、すぐにベッドで横になった。その日は、泥のようにぐっすりと眠ることができたのだ。今度の週末に母さんが来るから、しっかりもてなしてくれよ。週末って、もう二日後じゃない。なんだよ。今から来るなって言うつもりか？そうじゃなくて、もっと早く行って欲しかったのよ。別に大丈夫だろ。それよりも、粗相のないようにしてくれ。義母と会うのは久しぶりだったこともあり、少し緊張していた。ただ、夫の言う通り、しっかりと、もてなしたいという気持ちはあったのだ。これで、もう少し、夫がまともなら、言うことはなかったのだが、それは、ないものねだりと言うべきか。そして、義母がやってくる前日のこと。おい！もう明日は、お袋が来るんだぞ！それなのに、こんなに汚れてるじゃないか！そう言って、夫が指さしたのは、先ほどまで、お酒を飲んで、散々散らかしたテーブルだった。すぐに片付けるわよ。ここで夫に言い返してもいいことはない。だからこそ黙々と作業に集中した。しかし夫はそれが気に食わなかったのか、横からネチネチと小言を言ってくる始末。本当に何がしたいのか理解できなかった。なんとか夫が満足して眠りについたのは夜中の1時だ。今日の昼頃に来る予定だから頼むぞ。しかし目が覚めると体が鉛のように重いことに気づく。念のために熱を測ると39度を超える熱があった。それに気づいた夫は心配するどころか舌打ちをしてく。こんな時に何をやってるんだよ。なんとかするから。まったく本当に使えないな。夫はいつになくイライラしていた。夫にとって義母はそれほどの存在だったのだ。義母が来る直前まで横になっていたが、回復する気配はなかった。お久しぶりね、アキエさん。遠いところすみません。どうぞ上がってください。なんとか義母を迎えることはできたが、それからのことはあまり覚えていない。リビングで義母と世間話をしていたが、体調は悪くなるばかりで限界も近づいていた。大丈夫？はい、何でしょう。ちょっとカズヤ、アキエさん、体調が悪いんじゃないの？え、それは昨日夜更かししてたからだろ。ちょっと休ませてあげなさいよ。わかったよ。私は夫に抱えられて寝室に向かった。とりあえずおとなしく横になってろよ。もう
答える元気もなかった。このままではまずいと思った私は、あるところに電話をかけた。それから、どれだけの時間が経ったかわからない。すると、夫の声で目が覚めた。誰が寝てていいなんて言ったよ。今は39度近い熱があるのよ。それにさっきは横になってろって。それは寝ていいことにはならないだろう。それに熱なんか俺に関係ないだろう。自分の体調くらい管理しろよ。高熱で寝ている私をバカにしたように話しかけてくる。私が無視しようとすると、無視するなんていい度胸じゃないか。ちょっとやめて。無理やりベッドから私を引きずり出そうと手を掴んでくる。必死に振り払うと夫は後ろによろける。それで夫のスイッチが入ってしまった。夫に向かって歯向かうな。夫は一度部屋を出るとビール瓶を持って現れたのだ。私は一瞬死を覚悟した。だが幸いにもコントロールが悪かったようで、瓶は窓に当たり粉々に砕け散っている。避けるなよ。何するのよ。もし当たってたら。お前が俺の言うことを聞かないからだろ。家事もサボっていいなんて言ってないぞ。すると夫の後ろから声が聞こえてきた。それは聞き捨てならないな。夫はすぐに後ろを振り向く。どうしてここに。目の前の人物に対して動揺を隠しきれていない。まさかこんなことまでしてるなんてな。これには訳があって。見苦しいぞ。そう一喝された夫はおとなしくなり、あまりの恐怖にガタガタと震え始める。これから待ち受けている運命を本能的に理解していたのかもしれない。だけど、これだけでは済まさない。今まで受けてきた分の仕打ちを、ここで晴らさせてもらうのだ。なんで、お父さんがここに。なんでだって、秋江から連絡があったんだよ。もう限界だって。さすがに、夫の暴走に我慢できず、父に電話で助けを求めていたのだ。父は今にも殴りかかりそうなほど気迫に満ちていた。待ってください。これはちゃんと理由があってですね。おう、理由ね。だったらその理由とやらを話してみなさい。ですね。夫は孫つき、言葉が続かない様子だった。思いつきで口走ってしまったために、後のことを何も考えていなかったのだろう。どうした？理由があるんじゃなかったのか？ちょっと待ってください。理由なんてないんだろう。今さら嘘をついたって意味はないぞ。はい。父にいさめられて小さくなっている夫を見ると、まるで蛇に睨まれたカエル状態である。こうもうまくいくとは思わなかった。いくら夫でもやっていいことと悪いことがあるぞ。すると夫は私の方を見て、さらにとんでもないことを言い始めた。元はといえば明恵のせいなんですよ。更年期だか知らないが、ここ最近は家事もろくにせず寝てばっかりで。私は夫に言い返した。ふざけないでよ。私がどんな思いで毎日あなたの食事の準備や家事をやってると思ってるのよ。あなた当たり前のことだと思ってるけど、そうじゃないのよ。うるさい。お前は俺に従っていればいいんだ。誰のおかげで生活できてると思ってるんだ。なるほど、それが本音ってわけね。ああ、それとこの場には私たちだけだと思ってる。夫はハッとして前を見る。そこには腕組みをしている父の姿が。ここまでひどいとはな。今更だが、知り合いだからとお見合いなんてさせるんじゃなかったか。え？実は君のお父さんとはちょっとした知り合いでね。でも
親父は一言も。それはそうだろうな。なぜなら君の父親は私にお金を借りていたからね。親父がそんなことを。そして父はニヤッと笑った。私は父が何を考えているかすぐに理解した。この際だからそれを息子である君に返してもらおうか。はあ、でも親父はもう死んでるし。親が死んでも借金はその子供に相続されるのよ。でもそんなの証明できないだろう。その心配はない。しっかりと借用書も保管してあるからね。そんな。夫はがっくりと肩を落としている。さらに夫への不幸はこれだけではなかった。騒ぎを聞きつけた義母が様子を見に来たのだ。何か騒がしいようだけど。義母は父がいることを知らない。それどころか自分の息子がここまで最悪なことをしていることも知らなかった。お久しぶりです。どうしてここに。実は娘から助けを求められましてね。それでここに来たんですよ。助けとは。夫は自分に矛先が向かないようにするためか体を小さくして息を殺していた。その姿を見て吹き出してしまう。それを私は見逃さなかった。あなた、そんなに小さくなってどうしたの。余計なことを言うな。余計なこと。もともとこうなってるのはあなたのせいでしょ。状況がいまいち把握できない義母に父は詳細を説明した。あんた、波及さんになんてこと。違うんだ、おっくろ。言い訳はいいわ。それに、あなたは知らないでしょうけど、私も更年期障害に悩まされた経験があるからわかるわ。それがどんなに辛いことなのか。おっくろも。でも、お父さんは、今のあなたみたいにひどいことは一切しなかったけどね。今の夫に、味方は誰もいなかった。それに義母が、私と同じ更年期障害に悩まされていたことは知らなかった。50歳を超えてから専業主婦になったことは聞いていたが、結婚してからも会うことはそんなに多くなかった。何より義母の生活を思うと、私たちに心配をかけたくなかったのかもしれない。あの人は私のために率先して家事もこなしてくれたわ。あなたと違ってね。やがて諦めたように夫は私に頭を下げてきた。俺が間違ってた。これからは明恵を支えていくから、もう一度やり直さないか。どうやら夫は本気のようだ。心からそう思ってくれているならと許そうとした時だった。ちょっと待ちなさい。え？お前は本当にそれでいいのか。父の言葉に一度冷静になって考える。すると義母も父に合わせるかのように警告してきた。最終的に決めるのは明恵さんだけど、よく考えてね。私は何度も夫を許すべきか頭の中で繰り返した。ふと夫の方を見てみると、あろうことかあくびをしているのが目に入る。その瞬間、私の心は決まった。決めました。そうか、俺とやり直してくれるんだろう。私は一旦大きく深呼吸をして夫に言い放つ。離婚します。だからあなたとはここで終わりよ。この時すでに高熱が出ていたことはすっかり忘れていた。何を言ってるんだ。お前が一人で生きていけるわけないだろう。夫は私に詰め寄ってきた。また何かされるのだと恐怖に支配される。やめなさい。義母の言葉で夫は動きを止めた。これ以上みっともない姿を見せないでちょうだい。ああ、わかったよ。こっちだってこんな使えない女は願い下げだよ。そう言うと夫は家を飛び出していった。明恵さん、本当に迷惑をかけたわね。
私がもっと注意していれば。そんなことありません。さっきのお母さんの言葉で助けられましたから。これからどうするんだ？さっき言った通り、離婚するために準備するわ。そうか。だったらこっちも準備しておこう。そう言うと父は、やる気に満ちた表情で帰っていった。家に残された私と義母は、少し話をした。これで少しは、明恵さんが楽になるといいんだけど。辛くなったら、お母さんに相談してもいいですか？いいの？はい、人生の先輩としてもいろいろとお話を聞かせてもらいたいですし。わかったわ。こんな老いぼれでもよければよろしくね。それから数週間後、私たちは財産分与なので揉めることもなく、無事に離婚することができた。その後すぐに実家に戻り、静養することに。そして半年ほどが過ぎた頃、全く連絡を取っていなかった元夫から連絡があった。定期的に病院へ通いながら一人暮らしをしているようだ。今さら連絡してきて何？実は持病が悪化してな。このままだとまずいことになるって。そんなことだろうと思った。自分一人ではどうすることもできないから、助けてくれということだろう。それで、私に何かさせようって？これから、俺の面倒を見てほしいんだ。先生にも一人は厳しいだろうって言われて。それって私に何かメリットでもあるの？しばらくの間だけでいいんだ。回復するまででいいから。元夫の自分勝手さは、どうやら相変わらずのようだった。別れた妻に、そんなことを言って、同意するとでも本気で思っていたのか。だとしたら、本当におめでたいことだ。それに、頼るんだったら、お母さんにでも言ってみれば？それはもう言ったんだよ。だけど、断られたんだ。それもそうだろう。私も義母と同じ立場なら、世話をするなんてごめんだ。それは残念だったわね。だから、明恵に頼んでるんだ。本当は助けたいところだけど、もう無理よ。せめてもっと早く言ってくれればね。それと私も暇じゃないし、切るわよ。すると元夫は、焦ったように、さらに懇願してきた。今までのこと謝る！俺が全部悪かった！それじゃ、誠意が伝わらないわ。私は、このやりとりを楽しんでいた。手を差し伸べることは絶対にないが、わずかな希望にすがってくる元夫に、絶望を思い知らせたかったからだ。もう二度としない！だからどうか！それは無理ね。それからも元夫は、これでもかと謝り倒してきたが、そろそろ飽きてきてしまった。悪いけど、あなたの介護はできないわ。私だってまだ、更年期障害は治ってないし、そんな状態であなたの世話なんか、できるわけないでしょ。焦った和也は、何振り構わずと言った様子。頼む！今の俺にはお前しかいないんだ！もうすべて遅いのよ。今さら後悔して謝罪してきたところで、時間は戻らないの。それは、十分反省して理解した！だから、元夫は諦めず、さらに食い下がってくる。確かに、反省しているようには聞こえる。だが、ここで許してしまっては、今までしてきたこともすべて台無しになるのだ。ここが潮時だった。私の時の、自分でここまでやってきたんだし、あとは自分で好きにやったらいいんじゃない？その方が、あなたも楽でしょ？それじゃあ俺は。忘れてるかもしれないけど、私はあなたと別れたのよ。そもそも一緒に暮らせるわけないでしょ。本気なのか？何度も同じこと言わせないで。あなたと話しているとストレスが溜まるの。それじゃあね。私はそう言い残し、電話を切った。介護が必要だろうと私の知ったことではない。
私はざまあみろとつぶやいた。その後、私は元夫というストレスから解放されたこともあり、体調も良くなってきた。もうすぐ仕事にも復帰できそうだ。そんなある日の朝のこと。前に和也くんに言ったことを覚えてるか？それって、義父が借金してたとかっていう？そう、それだ。少し時間がかかったが、これで請求できそうだ。一つ気になることがあり、少しドキドキしながら、父に尋ねた。ちなみにだけど、いくらなの？300万だ。え？そんなに？まあ、あの頃はいろいろあったからな。それに、借用書なんてものはあるが、もともとは返してもらう予定なんてなかったんだ。だけど、今回ばかりは見過ごせなかった。そう語った父の表情は、少し寂しそうにも見えた。義父と父の関係はよく知らないが、それでもいい関係だったのだろう。だが、元夫はそんな関係も台無しにしたのだ。今の元夫に300万という大金を用意できるはずもないだろう。だが、同情は一切ない。これはただの罰なのだ。明恵さん、ちょっといいかしら。どうかしましたか？義母とは頻繁に連絡を取るようになった。和也のことなんだけど、人づてに聞いた話だけど、自己破産したらしいわ。自己破産ですか？ええ、到底一人で生活なんてできなかったってことでしょうね。これで懲りてくれるといいんですけどね。どうかしら、何年もそうだったからね。まあ、私たちには関係ないですけど。言えてるわ。義母とのやりとりは本当に楽しい。ただ、私ももういいとした。残された時間は、あとどれくらいかわからない。それでも、一日一日を噛みしめながら、大切に生きていこうと思う。